あの前回あの寿司でですね、はい、まあ、シャトルランみたいなこと、はい、まあ、通称シャトルイートしてみようとやった結果ですね、はい、まあ、とんでもない結果が生まれたので、はい、あの今回はあの、はい、プチ集でも、なるほど、あのやっていただこうかなと。はい、トモヤがいけるって。そうですね、得意分野2位にはなれる。おお、チーム目指すよ今回は一応前回チーム戦でやったんですけど、はい、もう別にチーム戦で意味ないなと思ったんで。そうなんですよね。だからもう僕以外3人の個別戦というか、個人戦でちょっといこうと思ってます。はい、行きましょう。で、シンプルにルールは、シャトルラン2回口の中に入ってたらダメなの。2回連続で溜まってたら、2回入らなかったらダメ。前回千葉さんが作った音源使ったんですけど、はい、分かりにくすぎたんで、はい、今日なるべく分かるようなアプリ準備しました。はい、もうアプリあんだって。シャトルランのアプリ。今回ちょっと何が起こるか分かんないんで、はい、もう無理だって思ったら、自分そこの数字覚えてください。なるほど。ありました。それで3人は見切れません。そうですね。スタッフだとしても、はい、お願いいたします。はい、それではやっていきましょう。はい。それでは、はい、準備ができました。はい、あ、今回は水無制限なんで、はい、わかりました。渡してくれたら持ってきます。わかりました。準備でしょうか。はい、それではいきましょう。シャトルイートプチ周辺、よーい、スタートー。あ、カウントありました。1、2、3、スタート。はい、寿司と一緒だな。1、うん、1です。あ、皮が残るのが厄介だな。うん、確かに水は使っていかない。うん、まだまだ。うまっ。今はうまいわ。うん、今はうまい。お、スピードアップ。はい、余裕ない。え、もう、早っ。喋れない。喋る余裕はない。喋る余裕はないね。まだ喋んない。 OK、 準備はしてる。カエのプチ21。あ、削りかも、これ。え、これ出しすぎ。全然、うん、マジで。じゃあこれ2個ある。な、出すぎっつって。出すな、お前。もう出したですね。さあ、早まったよ。はいはい、笑わせないでください出すなって、シュー。もう兄弟コントすなって。やばいやばい。さあ、千葉がなんかやばいよ。パンパンだもん、今。全然余裕。やばいのよ、きついね、これ。うまいこと会えましたけど。千葉？もう結構ギリギリ。やばい。実際のシャトルランで29で脱落する男なんて人権ないよ。やばいよ。多分。行ってももらえないんじゃない？体力テスト。まだ余裕そうだな。あげるか、プチュー。あげて、あげていいって。あ、十分だった。十分すぎ。多すぎ。お前ジャグで持ってくれよ、水。お前。お前大丈夫か、お前。でもこれさ、結構口の隙間に詰め込まれ、あ、あ、間違った。結構いけるよね、隙間に。37。千葉がちょっと追い込まれてます。汚い。トムヤが全然寿司よりは、うん、さすがにもう寿司は超えてますね。うるさいの。俺ジャグの音が廊下でやれよ、お前。あ、千葉やばい、追い込まれてる。飲み込めらない。42のターンですよ。噛まなくていいからな、これは。44。やばいかも。千葉、どうした。千葉、頑張れ。でもこれ全然入るでしょ。水。46。あ、千葉やばいね。まだスカスカ。千葉、いけるよ。ママ、どうだどうだどうだ。千葉、なんで。お、早く48、もっと48持たないと。あ、1個入ってない。あ、間に合わなかった。おい、
ないしよ、お前49。千葉は49で脱落しました。さあ、こっからですね。トモヤン頑張れ。まだまだ余裕だぜ。トモヤン頑張れ、100いけるよ。あんま59の時に言わないから100いけるよって。トモヤン、まだ早い、いけ。さあ、レベルも上がった。早い、気持ち悪い。ニッチは100いってほしいね。今日こそニッチに勝つんだ。これで勝ったらすごいよ。意味わかんないし。全然あ、ダメだ、トモヤンが。いけ、水、いけ、水。全然余裕あるよ。マジで、うん、違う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 。レベル8ですよ、もう8段階いってます。はい、入った。入ってるね、えぐい。トモヤン頑張れ。入ってない、入ってるみたいに。入れないと、入れて入れて。あ、危ない、ギリギリのパターンだ。69、やっべ、気持ち悪い。あ、やばい。あ、ギリギリだ。あ、危ない。あ、気持ち悪い。71、75。はい、はい、頑張れ、どうもやー。あ、捨てた、1個捨てた。あ、あ、2個入れないと、口に2個入れないと、今このタイミングで。やべ、あ、残念、73です。中村さん、でも好記録です。好記録だね。またニッチがどれだけ伸ばせるか。キモい、キモいね、これやば、キモい。悪口が。こんな速さで走る。頑張れ、頑張れニッチ。100いける、これは。いける、100はいける。100いけ。でもみんな100いって大体気抜くからね。すごい、100いったからいっかみたいな。120くらいいこう。おー、すごい、めっちゃ気持ち悪い。やばいやばい。きた、うわー、きた、きた。見えてる、見えてる。あ、まだ上がるんだね。41です。えぐ、やばい、無理だ、ごめん。頑張れ、頑張れ、100いこう。入れろ。もうこれ鉄筋叩く方もしんどいもんね。叩いてないの。いや、もうマジの速度でやったら強力なものじゃないの。これなんかマジアスリート VS マジ奏者でどっちがやるのかみたいな。確かに、今日やってほしいな。いや、この鉄筋って別に平気でしょ。いや、きついでしょ。そんなきつないで、これ頭おかしくなる。間違っちゃダメなんだよ。そうか、そうか、そうそう。おい、100突破した。100いった、頑張れ。それはなくそう、いける。おー、すごい、100にいった。いけー、103。入れよう、入れよう、入れよう、いった。入れろ。あ、もうダメじゃん。急にしょうもないで、しょうもな。そんな思んないもう無理、拾って潰さないで。終了。素晴らしい。でも発表しましょう。千葉さん、はい、49個。かすちょっと千葉テレビ見てたよね。違う、この競技苦手です。あ、あんま苦手。なるほどね。確かにね、そんな感じだよね。そして2番手、はい、トモヤさん、はい、73個。個人的にはだいぶいったと思ってるけど、だシャトルランでも、はい、まあ別にそれなりに平均ちょい上ぐらいの記録なんで、分かんないけど言ってる、本当に。で、ユニッチさん、はい、最終的な結果が104個ということで、これはもういないよ、肝です。気持ち悪い、マジで。104個ってやばいよね。やばいよ。何個分？5個くらいですかね、パックで言ったら。いや、もっともっと、10パック。やばい、10パックを平気で食べたってことですね。平気で、平気でね。でも純粋なシャトルイートをショーツでやったのよ、2人じゃない。あ、寿司ね。それで俺26とかあったんでしょ。僕は全然得意。ああ、シャトルプッシュの方が寿司に比べたら寿司でも雑魚だったな。いや、早食いできない。できない。時間かければ多分まだいけんだけど。当たり前のこと言う。当たり前のこと言う。当たり前のこと言うよね。これ体に良くない。なんか千葉なんか辛いふりしてる。
なんか横二人が辛いから、なんかいつもの違ったらもっと辛い感じなの。いやまだ いける、まだいける、気持ちはまだいけるんですよ。49超えれる？不甲斐ないってこと。じゃあ49超えれる？もう一回一人でもう一回一人で公式記録になっちゃうんだよこれ。あ、明日とかでもいいかな。くそー、シャトルリート修行しねえとこれ。あ、おり。チャンネル登録ボタンを。押せ。次だから今回トモヤンがプチシューがいいって言ってきた。千葉のいい持ってきた、うん、最終ニッチのいい持ってきてもらったらウィダーと、やっぱ10個で4って終わりだよ。10個も無理だな俺。何が俺が痛いだけだ。最終的にもう両手だもん。俺がまあ見たいだけ。超短くなるよ尺。